万人おめでとう。ありがとうございます。ありがとうございます。3万人ですよ。人生初ドッキリを受けました。一瞬、どうやって息すればいいのみたいな感じになるんですけど、島根ビール株式会社で夕日をイメージした。どんなビールの、アメリカンスタイルペールエール、飲みやすいはず。ペールエールなら開けてみましょう。いいね、この松江地ビール新酢1999って書いてある。どなた、され続けてたからね。おー、夕日ってそういうこと？なんだよ、めちゃくちゃロマンティックなビールじゃないのよ。夕日色だ、まさに。すごく綺麗な夕日色。これどうすればこの綺麗な色が分かるかしら。間違えた。じゃらん。ほら、後ろからライト当てるとめちゃくちゃ綺麗な夕日の色してない？いやー、こんな素敵な色のビールいただけるなんて、今週も頑張ってよかった。では、はい、いい香り。香りも強いわね。いや、もうごたくはいい。早く飲みたい。乾杯。美味しいです。なんだろう、南国フルーツみたいな香りがする。オレンジのような、なんかパッションフルーツみたいな、すごいなんか南の島を思わせる香りがする。南の島のサンセットを望むことができるビール、なんてロマンティック。軽快な喉越しとトロピカルなホップの香り、やっぱりね。ブルーフルーツやマンゴーのような香りを持つオーストラリア産ギャラクシーホップを使用。そっか、これはホップ由来のね、トロピカル。苦味はそんなないな。なんかホップの香りがすごいけど、苦味は IPA ほど強くない感じ。うん、飲みやすい。要はなんか一日の締めに夕日を眺めながらビールを飲んでる、そんな気分。ああ、南の島の夕日を見ながら地ビール飲みたいな。塗装剥がしてこっか。しゃ、今日はなんかいっぱいいろんな種類用意しちゃった。なんかね、すっごいやたらお腹すくんですよね。
なんかすごいな、宝塚の男役みたいになってる前髪が。よし、改めて乾杯。とりあえずおつまみのトウモロコシ食べます。 YouTube のですね、登録者数がとりあえずこの動画が出る頃には3万人超えてると思うので、とりあえず3万人おめでとう、ありがとうございます。ありがとうございます。3万人ですよ。だって2万人おめでとうやったのが本当につい2、3週間前ぐらいだったと思うんですけど、びっくりするぐらい、ほんまでっか TV の後かなにものすごい勢いで、あれもう5000人も増えたって言ってたらですね、もう次の日その次の日って言って1000人単位で日に日に増えていって、もう9000人ぐらい増えましたね。もうびっくり。そんなにオンエアの中でがっつり扱ってくださった、まあでも扱ってくださっただけで非常にありがたいし、多分その効果で上がってはいるんですけど、こんなに増えるっていうぐらい、史上かつてないぐらい、の増え方をしましてびっくりしました。ありがたいですね。しかも若干女性がやっぱ増えたみたいで、なんでしょうね、私がこういう管巻く系の人なんだってことを分かって、こうシンパシーを感じてくださった方がいるのかね、なんかこの動画を見てね、いいなと思って登録してくださった方がいたらすごく嬉しいんですけど、3万人ですって。ちょっとトウモロコシ食べますね。私めっちゃトウモロコシ好きなんですよ。いろんなもののこだわり、食べ方のこだわりって私は結構実はあるなって最近気がつきつつあるんですけど、無言でトウモロコシ食べてる図がちょっと続きますが、少々お待ちください。ちっちゃい頃から歯並びはいいんですけど、歯がちっちゃいのでトウモロコシを食べるのに、なんかね、ちょうどトウモロコシと同じぐらいの歯の大きさしてて、すごくね、こう食べやすいんですよね、私の歯ね。こうやって一列ずつですね、私食べていかないとちょっと気が済まないのですよ。でね、ごめん話飛び飛びになりますけど、チャンネル登録者数3万人に差し当たって、何かこう決め事というか特別なことをしたいなっていうふうに思ってて、で最近いろんな方の YouTube 見てて思うんですけど、ファンとかこう応援してくださる方の呼び方とかっていうのってすごい憧れだなと思って、こう、ね、たった3万人でそんな調子乗ったこと言ってんじゃねえよって言われるかもしれませんけど、大島ゆかりに乾杯のチャンネル登録をしてくださってる方っていうのは、前もちょっと動画で話した通り、私はこう家族というか仲間、すごく近しい仲間だと思って、こうやってグダグダ飲んで撮影をしてるので、なんか大島ゆかりに乾杯のチャンネル登録をしてくださってる方々のこう故障みたいなものを、決めたいななんていうちょっと調子づいた提案をしたいと思ってまして、イメージとしては、私はこの YouTube チャンネルは
スナックゆかりではないんですよ。私のやってるお店に皆さんようこそっていうスタンスでは全くなくって、私はお店はやりたくなくて、ただお店の客でいたい人なんですね。ただグダグダ飲んでたい。お店の人だとこうもてなしたりとかいろいろこう提供したりってしなきゃいけないけど、私はそっち側じゃなくて、ただただお店でグダグダしてお酒飲んで好きなこと語ってっていう客側の人間でやりたいなとずっと思っていて、そういうコンセプトでこの YouTube をやっているので、ちょっと待って、お酒が切れちゃったから、店員さん次のお酒ください。はい。まあお酒は自分で取りに行くスタイルですけれど、次は志賀高原ポーター。ポーターだ。志賀高原ポーター。かっこいいロゴですね。ポーターって黒ビールでしょ？株式会社玉部村本店という製造者なのか。長野県で作られてんですね。志賀高原だから、そりゃそうだ。志賀高原ビール。はい、ドラゴンの、ドラゴンのラベル。かっこいいですね。いただきます。だんだん酔っ払うとかで手荒くなってくるな。あ、黒ビール、私黒ビール大好き。黒ビールはホップ少なめ、モルト多めの、よくこうなんだろう、乾燥させたモルトを使っているので泡立ちはそんなに良くない。でもこの香りがたまらない。好き、黒ビール。久しぶりだな、黒ビール。乾杯。久々黒ビール超美味しい。黒ビールを忘れていませんかってすごいこう胸ぐらつかまれて聞かれてる感じ。黒ビール、私の存在忘れてませんかって聞かれてる感じ。もうこの焦げ臭い感じ最高だな。若干の酸味とモルト由来の後から来る甘みでも、うん、この色と香りがねたまらないね。ポーター、志賀高原のなんかイメージとはだいぶ違うね。ポーターは複雑な味わいとスムーズな飲み口合わせ持つ黒ビールです。ラベルのデザインは志賀高原のシンボル大沼池のコバルトブルーの、あ、コバルトブルーで合ってた、コバルトブルーの湖面とそこに住む伝説の大蛇をモチーフにした。志賀高原の沼地にはこんないかちい、いかちい大蛇が住んでるらしいです。いいですね、この黒ビールとトウモロコシという謎の組み合わせになっちゃったけど、まあいいや。何の話してたんだっけ。あ、そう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 、3万人に橋渡ってこのチャンネル登録してくださってる方々の呼び名を決めたいと思ってます。イメージとしては飲み仲間っていうところなんですよね。ただでも飲み仲間をそのままこうなんか故障にしても面白くないな。まあいいんだけど、飲み仲間がいいですっていう人はまあ飲み仲間で全然いいんですけど、なんかちょっと大島ゆかりに乾杯的なこう要素がどっか入ってくるといいなっていうわがままを聞いていただけるんだったら、こうなんかいい呼び名、呼称があればぜひ、皆様にお知恵をいただいてですね、コメント欄に残していただきたいなって思います。募集します、うん、なんだ
飲み仲間以外思い浮かばないんだよな。トウモロコシ甘いで黒ビール甘いだな。まあいいや、飲み仲間。人生初ドッキリにかかりまして、すっごい唐突なんですけど、私先日放送されました芸能人が本気で考えたドッキリグランプリという番組のスペシャルに、はい、見事出演させてもらいまして、人生初ドッキリを受けました。なんかごめんなさい、びっくりしたっていうのももちろんだし、驚いた、もう戸惑った、許せないっていうのももちろんなんですけど、それより何よりね、ちょっとね、嬉しいが勝っちゃったっていうね。あ、ドッキリ、どうか私ドッキリ仕掛けられた、あ、なんかこの仕事してるんだっていう、その 芸能界の仕事してんだみたいな感じになりましたね、ドッキリを受けた時。なんかうわ騙されたっていうのはあったし、もうマジで結構容赦ない時のこう仕掛けだったので、衝撃は受けたし驚いたし、結果びしょびしょのズタボロになったんですけど、いやいい経験でしたね。見てくださった方は分かると思いますけど、すごい勢いで海水浴びました。もうね、びっくりするぐらいのスプラッシュを浴びまして、最初何が起きたか分かんないから、滝行ぐらいな勢いの水を浴びるので、何が起きたか意味が分からなくて戸惑うし、一瞬え、どうやって息すればいいのみたいな感じになるんですけど、こう何秒かして状況を把握した時に、マジかっていう、その何でしょう、人間の素がね出ますよね。しかもこうドッキリの仕掛けが始まる前って、普通にこう番組の収録だと思うので、ガチで偽番組の前振りをするわけですよね。一生懸命こうカンペとかを読みながら進めるんですけど、いや衝撃だった、ドッキリすげえって思いました。